ロットンです。じゃあ続きやっていきます。前回まででラリーコースを制覇したので、今度ははいモッツァーサーキット、ホームストレートをトップスピードで駆け抜け、そこから一気に減速して進入する大好きなバリアンデデルレフィールを屈指のコースサーキットであるモッツァーの中で最も車速が下がる区間です。ブレーキングの開始目印は 150m マーカーボードやその手前にある路面の白線、直角に曲がるターン1を実測が上がったらほんの少しアクセルを開けてターン2をクリアします。イン側の S 席にタイヤの水位と車が晴れて不安定になり脱出速度が下がってしまうので注意しましょう。やっていきまーす。はい、ブレーキングが多分初見じゃ分かんないかもしれない。どこにしようかな。この辺か。早かったか。早かったかな。はい。あい、跳ねた。はい。オッケー、インカット、ペナルティはなし。はい。よーしよし。炭酸クルーズとピュアのアクセル全開でクリアしたら第2試験はバリアンテデッテラロシジアに侵入します。 150m のマーカーボードや右側のスポーを目印にしてブレーキング開始、最初の試験と同じようにターン4は小さく曲がり少しずつアクセルを開けながらターン5をクリアしましょう。ここでも遠赤に深く乗って姿勢を目指さないよう注意が必要です。はい、遠赤に乗り上げちゃっても割となんとかなっちゃってるね、このゲームは。で、この辺。あ、ブレーキ早すぎたか、また。はい、はい、はい。今のはアクセル操作が悪かった。はい。オッケー、クリアでーす。レズモでは角度異なる右コーナーが2つ続きます。1つ目は 50m のマーカーボードで減速、インカーの S 席に沿って曲がります。角度のきつい2つ目のコーナーは 50m のマーカーボードのやや手前でブレーキング、アクセルを開けながらエイペックスを通過し素早く車の向きを変えることを意識します。 S 席の外側にあるグリーンエリアは滑りやすいのでタイヤを押さないように注意しましょう。はーい、ハミルトンのゴーストは思いっきり遠赤乗ってたけどね。あそこ、うん、違う、遠赤の外側のグリーンか。あーあ、あ、あ、ダメ、ダメ、これはダメ。で、うん、うん、あー間に合うか、これダメか、ダメだ。まあ、さすがに滑りすぎたわな。はい、もう一回やっていきまーす。おい、あー、ダメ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 、あー滑る、ダメダメダメ、これもダメでしょう。うん、ダメダメだー、さっきよりひでえわ。難しいなぁ。そんなに難しいコーナーじゃないはずなんだけどなぁ。あ、イン側ガツンやっちゃったよ。またアウトにはみ出しちゃったよ。あー、ダメ、また乗っちゃった。はい、これもダメです。あー、もうだんだんタイムが悪くなっていく。はーい、いや、もう攻めない。安全運転で行こう。攻めるから、あんな変なことやっちゃうんだよ。安全運転で走れば、ゴールドも楽なはず。はい、安全運転です。はい。最初からこれをやれよって感じだけど。まあいいでしょう。高速減速困難にあるバリアンテアスカリは後に控えるストレートに向けて高い速度で脱出速を行います。
150m のマーカーボード付近のゲートを目印でブレーキングを開始、最初のターン8のエイペックスを確実に捉えて、そのままターン9の S 字に沿ってコーナーリングします。テールスライドを起こさないように慎重にアクセルをコントロールしましょう。2つ目のブレックを過ぎた赤で切り返してターン10に進入します。アウト側の S 字を利用して脱出速度を高めましょう。おい。で、あ、ブレーキ早かった。早い。これは早い。あー、ダメ、ダメ。ですよね。ペナルティ入りますよね。うん。わかってる。ブレーキが早すぎたわ。どの辺？ここかな？あー、ダメ。膨らみすぎ。あーうい、滑る。1718、いまいち攻めきれてないわ。安全運転だから。出口がきつく、ん、入り口がきつく、出口に向けて行くらうバリバポリカ、うん、ブレーキを組んださもその後すぐ加速開始しなければならない特殊なコーナーです。 100m のマーカーボードを目印にブレーキングしたら緩やかにインに向かいます。インカーの電灯を目印にして少しずつアクセルを開けていきましょう。ステアリングの打角はキープしたまま徐々にラインを外側に移動させるイメージでコーナリングします。アウトがいっぱいまでやったところでアクセル全開にして、そのまま遠赤を削ぎより加速していくのが理想的です。はーい。このコーナーもね、なかなか特殊だよね。うん、あー、ダメ。これはダメ。ダメだわ。ダメだわ。言ったこと何一つ守れてねえわ。はい、まあクリアです。とじゃあ最後ワンラップアタックやっていきましょう。はい、ブレーキングは 150m のところでいいかな。200、150切り込んで、おう、流れる、流れる。今流れたのは遠赤乗りすぎたせいかな、ハンドル切りすぎたせいかな、どっちもかもしんねえな。よしよし、でここも 150m ってところで、あー早すぎた、ブレーキ入るのか。うまく噛み合ってねえな。で、ここは運転で、で、はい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 、よーしよしよし、で、ここはどうしようかな。あー、またブレーキ早かったよ。はいはいはい、よし、はい、おーし、オッケー。であとは最終コーナー、最終コーナーはまあ100を目印にブレーキして、でこの辺からもアクセル全開でいく。ちょっと早かったかな。はい、クリア。オッケー。まあまずまずって感じかな。フェラーリ458の GT3。 うん、まあ最初は試験員のブレーキング、ブレーキングの開始のタイミングはまあまあまあって感じかな。で、あそこリアス流れちゃったのは単純に遠赤イン側乗りすぎちゃったのが原因ですね。はい、
まあこの辺がピンを舐めるように通過して、ここはちょっとブレーキが速かった。うん、でなぜか何度も苦戦したコーナー。うん、オッケーオッケー。うんうんうん、あそこがまあグリーンまで乗せると滑っちゃうのは注意だよって言ってたところをで、うん、ここはブレーキングが早かったね。で、インに切り込みすぎて思いっきり跳ねちゃってるね。うん、レースではあそこまで切り込んじゃダメだね。うん、危ない、不安定。で、OK、ちょっとこれアウト側膨らみすぎちゃったね。で、最終 OK、 まあこんな感じでしたと。おい、じゃあ何がもらえるかな。うん、そろそろかぶりが多くなってきたな。まだ持ってない車いっぱいあるけど。おお、フォード GT かぶり。はーい、いただきまーす。はい。はい。はーい。はーい。じゃあ、どんどんやっていきまーす。